日本にいたら絶対に巡り会えない景色に会いに行きませんか？バックパッカー俺チャンネルへようこそ。どうも、俺ちゃんです。この YouTube では一人でも多くの人に旅や旅行の魅力を知ってもらうチャンネルです。自分を誰も知らない遠くの国へ行って大自然見て癒されて、そう思ったことない？今もありがとうございます。今回は以前インスタグラムで聞きたいことは何ですかってコメントをいただいた中で、第1位は行ってよかった国だったんだけど、これ前に動画で紹介してるからよかったらどうぞ。第2位が世界46カ国回った中での絶景を紹介してだったから紹介するね。わかるよ。日本も素晴らしいんだけど、なんかもっと非日常的な世界を見たいし感じたいんだよね。海外に出た人ならわかると思うんだけど、日本にいるとね、当たり前だけど旅行してても日本の社会に属している感じがあるというか、開放感が少ないんだよね。っていうわけで世界の超絶景3つを紹介していくよ。いつも通り本当は30個くらいあるんだけど、30個も紹介するとみんな寝ちゃうし、途中でホーム画面にみんな戻っちゃうから、泣く泣く3つ。では行ってみよう。まず1つ目はブラジル・アルゼンチンにあるイグアスの滝。イグアスの滝は世界三大瀑布の一つ。世界三大瀑布はカナダとアメリカの国境にある北アメリカ大陸最大の滝ナイアガラの滝、ザンビアとジンバブエの国境にあるアフリカ大陸最大の滝ビクトリアの滝、そしてアルゼンチンとブラジルの国境にある南アメリカ最大の滝イグアスの滝。イグアスの滝はイグアス川が岩盤を切り裂いて落下してるんだけど、それが約275個あって、その複合体を総称してるんだよね。中でも有名なのが滝の中央にある悪魔ののど笛。なんでこういう名前になったかというと、滝から流れ落ちる水の轟音と峡谷へと吸い込まれる様子がまるで巨大なのど笛のように見えるからっていう理由なんだけど、言葉じゃできないくらいすごい音がするのよ。扇風機の今日の音の100倍くらいかな。あっちいな最近。悪魔ののど笛のアクセスはアルゼンチン側のイグアス国立公園から行くように。自分が行った時はたまたま前日が雨で水量が 1.5 倍くらいになってて、その悪魔ののど笛を見た時ね、初めて景色を見て迫力に圧倒されて立ちすくんだ。恐怖を感じたのよ。よくわかんないんだけど、死ぬかもしれない、逃げなきゃって本能的に思ったんだよね。人間は自然をコントロールしようとするけど無理なんだなって思って、自然にすごく謙虚な気持ちになった。そこから自然の偉大さと美しさを改めて感じて、一生忘れられない感動を与えてもらった。もう自分の心は滝水によって満たされたってわけ。行ったらぜひ参加してほしいのは、イグアスの滝に実際にぶち当たれるボートツアー。自分はちょっと舐めてかかってて、日本人の2人と海外の人たちでワイワイ喋りながら一眼レフとスマホで動画を撮ってたんだけど、台風で降り注ぐ雨なんて日にならないくらいずぶ濡れになった。一時再起不能になりかけたけど奇跡的に治ったから、デジタル機器の防水ケースはマストね。どうしようもなく漠然とした不安を持っている人があの滝を見たら一瞬で不安が吹き飛ぶよ。よく絶景を見ると今までの不安や悩みがちっぽけに見えるって言うけど、吹っ飛んだってリアルに感じたのはイグアスの滝だけ。ぜひ行ってみてほしい超絶景の一つです。2つ目はエチオピアのダナキル。まずエチオピアってどこにあるのって感じだと思うから、エチオピアはアフリカの東部にある国で、エチオピアはコーヒーの起源って言われてて、コーヒーの故郷とも呼ばれてるよ。あとはまるでボロ雑巾の味って言われてるインジェラも有名だね。大げさだろって食べて思ったけど、ギリ想像の範疇に収まる雑巾だった。そんなエチオピアで世界一過酷なツアーと呼ばれているダナキルツアーがあるんだけど、中身の詳細はまた今度ということで、そこで見たダロール火山とエルターレ火山を紹介するね。ダロール火山こそまさに異世界。よくバックパッカー界ではナメック星って言われてる。宇宙人がここに着陸したんかなって思ったよ。大地が緑や黄色の世界を想像したことある？なんでこんな色をしているかというと、硫黄やその他の鉱物の存在や地質的な要素によるものなんだよね。この地域には硫黄鉱床が存在してて、火山活動や地熱によって温泉や間欠泉からの湧水が湧き出るのと同時に硫黄が大量に放出されてるんだよね。硫黄の匂いはしたけどそこまできつくはなかったね。大地を歩くと硫黄の堆積物がくっついて取るの大変だから、どうでもいい靴を履いていくべき。そしてエルターレ火山、人生で初めてマグマを見た。灼熱のマグマが吹き上がる様子は圧倒的な迫力とエネルギーを感じたよね。見たのは夜で噴火口の中からマグマが見えるんだけど、火山ガスが出てるのね。その火山ガスがマグマの赤色に反射してオレンジ色なんだけど、オレンジのガスとそれによって照らされる夜空があまりにも美しすぎて息を飲んだよね。
人生終わるまでにぜひ見てほしい。過酷だからなるべく若いうちに。麓でトイレなんかないからお花を摘みに行ったんだけど、寝泊まりする場所から50メートルくらい離れてお花を摘んでたら、外国の女性3人組にまさかのスマホで顔に明かりをね照らされて、死ぬほど恥ずかしい思いをしたな。笑いもなく本当にごめんねって謝られた。多分それが今でも忘れられない景色なのかもしれん。最後にボリビア、ウユニ塩湖。結局ここをね挙げざるを得ないのよ。まずボリビアは南アメリカの中央にあって、周囲をブラジル、パラグアイ、アルゼンチン、チリ、ペルーといった国々に囲まれてる国。ボリビアは標高が 3500m から 4000m のところにあって、これは富士山が 3776m だから、富士山の頂上にある国っていうと分かりやすいかな。ここにいる民族は低酸素の中で農耕や牧畜の肉体労働をしているから、時間無制限で長距離世界大会とか主催したら全部ボリビア人が勝つんじゃねって思ってる。階段とか登ってたらほんの数十段で息が切れて動けなくなるからね。マジで最強だよあの民族。この話は一旦置いておいて、ウユニ塩湖は遠いけど人生で1回は見てほしい。広がる一面が白く輝く世界。そこはまるで別次元の風景。この驚異的な自然の産物は、かつては古代の湖が乾燥し塩の残留物が残った場所なんだよね。湖の底は純粋な塩の結晶で覆われてるのよ。目に映る景色はまさに幻想的。乾季になると水がほぼなくなって一面が鏡のように輝くんだよね。天空と地面が一体化して、まるで空中に浮かんでいるかのような錯覚を覚える。距離感がわからなくなるのよ。確か日産の四駆で行ったんだけど、遠くに行き過ぎるとすぐ近くに見える日産の四駆が実はめっちゃ遠かったりする。ツアーで参加してよくある写真を海外の人たちとみんなで写真撮ったりして楽しかったな。行く時は必ずサングラスを持ってくように。真っ白な大地だから目が焼けるよ。早朝のツアーもあるんだけど、朝行くとね怪しげな無音のモノクロ世界になるのよ。このまま錯覚した世界を歩き続けてみようと思って一人で無心で歩いたあの感覚を今でも覚えてる。もちろん太陽が照らす朝日も夕焼けも超感動的だった。美しさと神秘さが交差するこの場所はね、行った人の永遠の思い出に絶対になる。というわけで、今回は世界3つの超絶景を紹介したんだけど、どうだったかな？紹介した場所はどこも日本から遠いから、せわしない日々を過ごしてるみんなが行くのは大変だけど、世界の絶景はいつでもあなたを待ってる。人生の落ち着いたタイミングだったり、日々の人生に疲弊している人がいたらぜひ行ってほしい。世界は本当に広い。まだ見ぬ景色は広がってる。そんな景色をこれからも探し歩いていきたいな。それでは皆様、いいね、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバーイ。